動産 G メンの滝島です。誰ですか？あ、いや、ちょっとすみません、もう一回不動産 G メンの滝島です。スピードスケーターの稲川です。まずですね、ちょっと稲川さん若干こう前に行っていただいていいですか？はい、はい、でないとですね、僕の顔がすごいでかく映ったんですよ前回。それで動画で僕がちょっとショックを受けたという一冊があるんで、はい、いやー、この前の大会もすごいですね、本当に。あ、はい、ありがとうございます、ね、小平奈緒さんと滑ってね、堂々の3位で、はい、ワールドカップ出場ですか？あ、はい、おめでとうございます。ありがとうございます、はい、いよいよですね、はい、世界に羽ばたくということですね。で、今日のネタなんですが、賃貸物件を借りるときに、まあ、審査に落ちやすい人、落ちにくい人みたいなお話なんですよ、はい、賃貸に部屋借りるときって今民法が改正にされまして、はい、それまでは保証人ってやつがついてたんですね、はいはい、今だいたい保証会社ってやつなんですよ。で、そうすると今までと違って、その人を部屋に入れるべきかどうかっていうのを保証会社がね、審査するんですね、はい、で、その保証会社が職業別カースト制度みたいなのを作ってるんですよ。ちなみにトップはどんな人でしょう？一番社会的信用がある人、国家公務員です。国家公務員、その通り、公務員。あとは上場企業の誰でも知ってる会社のサラリーマンさんとか。あ、はい、底辺はどんな人だと思います？仕事のない人。その通り、漢字2文字で言うと無職ってやつですねもう当然無職は無職なんで信用ないわけですよ、はい、その次が何でしょうって話です。その次ですか？はい、いや、ちょっと分かんないです、はい、これはですね、無職の人と仕事してる人の間の職業の人です。バイトですか？はい、バイトもそうですね。バイトもあります。バイトにもいろいろ職業があるんですけど、一応その下にですね、学生ってやつがあるんですね。ああ、そのバイトも含まれるかもしれないです、うん、で、学生があって、そこからいよいよね、職業になってくるんですよ。うーん、なんだと思いますちょっと難しいです。難しい。社会的信用がない。でも案外ね、高給取りなんですよ。収入は多いけど社会的信用がない職業ってあるんですよ。夜仕事してる。その通り、夜の仕事系の人ですね。キャバ嬢さんとかホストさん、で、こういう人たちは社会的信用がないんで、まあ、大体人の名義で借りてる人がぶっちゃけ多いですね、はい、で、その上は何でしょうって話。その上ですか、はい、その上、同率でこの2つの職業はなかなか部屋借りにくいってます。男の人の夜の仕事ですか、はい、さっき言いましたホストですね、はい、あ、それは一緒ですか？一緒です。そのさらに上ですか？その1個上。あ、1個上。いや、わかんないですねこれですね、結構皆さんが、ね、携わってる職業2つ、ある意味稲川さんは超直接携わってる職業です。アスリートですか？アスリート。アスリートはね、所属会社によるんで違いになんとも言えないんですが、別の一面ありません？ありません。これですね、1個がですね、飲食店、はい、勤務、やっぱ大変なんですよ。でもう一個はですね、不動産会社勤務そういうことですか？なんですよ。本当本当、これですね、まあ、飲食店の方はやっぱ給料が少ない方が多い。まあ、そうじゃない人もトップの人はいますよ、のが。でも一般的には普通の国産とかホールの人は給料が、時給が安いっていう可能性が高いっていうことで、で、かつ飲食店って潰れやすいですよね、はい、で、それで審査が厳しいと。で、あともう一個、不動産屋、我らが不動産屋で、この不動産屋も辞めやすい、潰れやすいってことで社会的地位が低いんですよ、残念ながら。不動産屋だってだけで賃貸の審査を落とされることがあるんですよ。で、思って言ってしまえば、お金を借りて家を買う時も銀行の審査があるんですね、はい、で、これもですね、やっぱカースト制度があって、一番上が公務員とか、うん、あとは上場企業のサラリーマンさんとかで、やっぱりですね、不動産屋は地位が低くて、すごいですよ、恐ろしいですよ。皆さん笑ってください。不動産屋さんには金を貸しませんって公言してる銀行もあるんですよ、恐ろしいことに、まあ、もちろんそのちゃんとしてるね、はい、もしかしたらその財閥系とかそうじゃないんですけど、多分普通の、あの街中にあるね、吐いて捨てるような不動産屋にいるとですね、なかなか審査が通りにくいっていうのは現実なんですよ。あとは職業とは別に、人の属性によって審査が落とされやすいっていうのもあります。例えばどんな属性があるか、こんな人は部屋借りるときに審査落とされやすいっていうのあります？属性ですか？属性。ギャンブルがやめられない人とか。ギャンブルやめられない人、確かにダメですね確かにダメ、そういうやつはダメですね、うん、でもギャンブルやめられない人かどうかって分かんないじゃないですか、なかなか。あ、はいはいはい、もっと分かりやすいやつです。もっと分かりやすい、もっと分かりやすい、こういう人は部屋に入りにくい。ご高齢の方。その通り、高齢者の方やっぱ審査落とされやすいんですよ。
まあ、やっぱり部屋の中でね、この動画でも何回も言いましたが、亡くなっちゃう方とかも、まあ、いらっしゃいますし、まあ、それで審査落とされちゃうパターンもあるんですね。でところがそのお年寄りを超えてなかなか部屋に帰れない人もいますよ。部屋借りれない人、あるものを持ってるがために部屋を借りれない、うん、借金ですね。借金もあります。自己破産してると基本的に審査通らない、落とされますね。まあそれも確かに。もっとね、結構これ持ってる人今多いって話です。あ、ワンルーム、あ、ワンルームマンション、ダメです、ダメです。ワンルームマンション、ワンルームマンションは、まあ、ダメなんだけど、ワンルームマンション持ってるだけで審査落とされないです。はい。はい。それを持ってるっていう言い方はもしかしたら語弊があるんですけど、まあ、言い方変えるともう分かっちゃうんで、あるものをまあ所有してるというか、持ってるというか、家の中にいるっていうことで。ああ。幽霊ですか。幽霊。幽霊も危ない。幽霊も危ない、確かに幽霊ね、確かにね、背後霊とかね、なんかいたらね、ちょっと入れないかもしれないですね。いやいや全然 OK ですよ。分かんない、いやこれね、若い働いてる OL さんとかが持ってることが多い。最近キャバ嬢さんとか結構持ってる。キャバ嬢さん持ってる率高い、高い。 YouTube で見てる方分かりました。正解は、正解はですね、ペット。いや特に猫ですよ。猫、猫はマジでやばいです。賃貸業界ですね、猫差別というのがすごくてですね、犬は OK だけど猫ダメというのはめちゃめちゃ多いんですよ。でもとにかく猫はその辺におしっこもする、しかもくせえと、はい、でかつ引っかく、いろんなところ、いろんなところで爪研いで、もう家具とかをガリガリにしちゃうと。その補修費が大変だし、揉めると。猫1匹ならまだいいと、2匹だとほぼアウト。はい、僕の知り合いで猫2匹飼うために家買った人いますよ。もうこれしょうがないですよね。もう住めないんですもん。もう理想の家なんか住めないですよ。本当、まあ、だいたいもう都内で猫2匹以上飼っていいって言ったら、もうほぼ建て直し寸前の部屋みたいな、誰も住まねえみたいな、あるいは なぜかすげえ高いとか、もうそういう感じになっちゃうんですよ。猫は本当大変ですよ。で実際に僕の知り合いで猫たくさん飼ってる方がいて、まあ、ちょっと高級な物件だったんですけど、リフォーム代の請求いくらされたと思います？100万円。ファイナルアンサー。150万。ファイナルアンサー、はい、750万です。もうそれ部屋の中全部作り変えてんじゃねえかみたいな話で、で明細見せてくださいって言ったら、建具、はい、要はクローゼットの折り戸とか全部入ってるんですよ。全部入ってて、もう洗面台とかキッチンも全部入ってるんですね。どこまで猫破壊したんだ家具をみたいな。でもそれもやっぱり基本的には濃い過失なんで、やっぱ減価償却が例えば終わってたとしてもゼロにはできないですが、やっぱ請求したんですね。で結局なんかちょっと怒ったら750万は500万になったらしいんですけど、まあそれ僕は関係ないんで、間にはね弁護士じゃないんで入れませんから、そうなんだってお話を聞いてただけなんですけど、恐ろしくないですか。猫やばいんですよ。猫本当にやばいです。まあそんな感じでですね、一番やばいのは猫飼ってる老人。おおって感じですよ。これは猫飼ってる老人の不動産とかって相当やばいってことですね。はい、住めないみたいな、家も買えねえみたいな、はい、恐ろしいって話ですね。不動産屋さんって なんでダメなんですか。不動産はやっぱ潰れやすい、会社自体が、あと転職がね多い、離職率が高いってことですね。だからまあそれでやっぱり社会的違い、まあこれも不動産全体が雑な仕事をしてるっていうのにももう僕はつながると思ってるんですけど、まあそういうことでやっぱり大変ですね。そんな フリーランスってことなんですか。フリーランスって結局フリーランスである限りはアルバイトと同じじゃないですか。フリーランスで業界ではすげえ儲かってるとか有名設定だとしても、確定申告だけをしてる限りはただのアルバイトなので、やっぱり社会的地位が低くて部屋も借りれないとか、銀行からも金借りれなくて家も買えないとかで、いざという時金に困って人から借りてトラブルとか結構ありますよね。だからフリーランスでやるんだったら基本的には法人を立てなきゃダメなんですよ、はい、これ面白いですよ。フリーランスで毎月の利益が上がったり下がったりすると社会的に地位が低いって言われるんですよ。ところが法人を作っちゃうと年間売上で見られるんですよ。だから社会的地位が低いとは言われないんですよ。だから会社の売上って月によって上がったり下がったりするのは当たり前じゃないですか。当たり前だからそうだったとしても別にネガティブに捉えられない。ところが個人事業主だと月によって月収が変わるってだけで、お前はダメなやつだってレッテル貼られるんですね。そうそう、だから基本的にフリーランスの方は会社を作ることを僕はお勧めしますって感じですね。審査はそういう職業だけを見てるんですか、なんか職業以外もチェックしてますか。あと年収、
でプラスやっぱり個人信用っていうのがありますんで、はい、個人信用情報に傷がついてるかどうかですね、はい、でカード飛ばしたりとか、まあ、そういうこと自己破産してるっていうことを落とされますよね、はいはい、で落とされた理由っていうのは基本的に公表されないんですよ、はい、たまにガチ切れされるんですね。審査出してすいません何々さん落とされましたって、何の理由で落とされんだとか超切れられるんですよね。理由は何だとか言われて、すいません教えてくれないんですよ、何だよお前みたいなとこ取引しねえよ、バーンとね電話切られることがたまにあってですね、僕は草場の陰でシクシク泣いてんですけど、なんでこんなこと言われなきゃいけねえだってね、まあ、そういうこともありますよ。はい、まあ、そんな感じですね。話を総合すると何なのかというと、賃貸で自由気ままに人生過ごすのであれば猫はやめましょうと、猫2匹は絶対にやめましょう、ダメ猫と、はい、猫を飼うんなら家も飼う覚悟をしましょうというお話でした。面白かったらぜひですね、いいね、チャンネル登録拡散よろしくお願いします。よろしくお願いします第11組エンダーメン稲川くるみ幸運堂インターナショナルアンドレー小平ナオ会場用意やりました、超嬉しい。第3位稲川久美、